いや、今度はこちらが挑戦者ってことだね。藤原、アドバイスがある。ちょっといい？はい。はい、元気？こんばんは。匠君とバトルするって聞いてさ、相変わらず無茶してるわね、あんた。負けないでくださいね。私、あなたを応援してます。さあ行け、藤原。今こそプロジェクト B の真価が問われる時だ。俺にとってあんたは大きな壁だ。ヨウム、アキナであんたに負けて俺には何が欠けているのか分かった。凌介さんの期待を裏切らないためにも今度は負けられない。嘘だろ。藤原がまた負けたのか。すげえや。
やっぱりどんな走り屋よりも速い。悔しいけど俺はこの前以上の走りができなかった。それで負けても仕方ない。またいつかバトルしよう。